だジャンプって今後どうなるんだろうね。話かちょっと変わるけど、だって配給も終わっちゃったでしょ。主力って何になるんだろう。チェーンソーマン、夜桜さんちの大作戦、御霊セキュレイティ、ワンピースで、アニメ化する呪術、破壊神マグちゃんあれば大丈夫っしょ。あー、ドラえもんとかケロロ軍曹系のギャグ漫画が増えてると。年齢問わず読めるところがいいよね、あの作風としては。ジャンプ両方必要だもんね。あの大人も読める漫画と、コロコロの次の入り口になる漫画。別にそれ全然子供っぽいからストーリーがダメって言ってるわけじゃなくて、分かりやすい王道の漫画って意味でもね。え、今ってあれはないの、あの ポセイドン学園みたいなポジションの漫画ってジャンプでないんですか。ポセ学みたいなポセ学知ってる人いる？ポセ学私立ポセイドン学園高等部っていう、あの伝説の漫画があったんだけど、あの知らない人ググってみて、私立ポセイドン学園って。もうまず表紙を見て表紙を見てくれ。あの私立ポセイドン学園について、俺はすごいいろいろなね、この当時ジャンプを読んでた人間たちはいろいろ思いを馳せてほしいそう、ポセ学あのなんかね、これみんなこれ見てさ、ちょっとボーボー的な意味、絵はあれだけど、ボーボボ的なシュールだろって思うじゃん。全然そんなことないから、あまり悪口は言いたくないんだけどさ、俺たちは週刊少年ジャンプで何を読まされてるんだろう。当時ナルトとかブリーチとかね、シャーマンキングはもう終わってたかな、あの辺だと。あのそういうちょっとコロコロでは読めない、血生臭かったりリアルだったりするような漫画を、あの求めて週刊少年ジャンプを、読んだとこで、ワッシュイワジマニアと、あの私立ポセイドン学園っていう漫画を見るとみんな戸惑うわけよ。何なんだこれは、一体俺たちは何を見せられてるんだと。その頃ね、タイトルなんだっけ、サンデーにも結構ね、そういうインパクト強い漫画が連載されてたんだよな。なんだっけな、サンデーでジオと黄金と禁じられた魔法。はい、ちょっと皆さん、これはね、ジャンプっていうか当時の少年、0年代後半の少年漫画誌を飾るあの必須項目、私立ポセイドン学園とワッショイワジマニー、あとこれサンデーだけど、ジオと黄金と禁じられた魔法で、まあ、この上2つはジャンプで、下はサンデーなんだけど、これを見た時にね、みんな衝撃を受けたわけよ。何なんだ今のジャンプ、まずジャンプね、この2作見た時にもうみんな思ったわけよ。今ジャンプはおそらく深刻なギャグ漫画家不足が起きてる残も忘れないで。いや、この2つの前をにするとね、残は霞むよ。残は一応バトルはしてたし、ちゃんと説明が長いだけだったからポセ学には霞むわ思い出したな、当時2チャンネルでなんかこれねえ、 A ランクとか S ランクとかつけて強さ議論をしてたけど、ザンが確か A で、私立ポセ学が S プラスぐらいやったと思うから、そのぐらいね。サムライ8は、いや、サムライ8とかザンはその今コメントある打ち切り漫画学会とかで扱うべき漫画やね。ポセ学ってそれすらも乗らないわけよ。ポセ学扱ってないよね、あの私立打ち切り漫画学会。あかん、俺言葉にポセ学が侵食してくる。あ、当時もそうだけど、チャンピオンギャグ漫画盤石だよね、いつも。珍しいよね、なんか召喚少年漫画で。ジャンプって結構ギャグ漫画の消費が激しいよね。みんな擦り切れて、あのジャンプギャグ漫画あるあるで、あの擦り切れるまでジャンプで連載を酷使されて、最後なんかポッとこうシリアスっぽい、その人の本当に書きたかったっぽい漫画が連載されんねんけど、それは大して人気出ずに、あの他紙に移るみたいな悲しいジャンプの伝統もあるよね。ワジマニアとポセ学この前読みたくなって、プレミア価格の単行本買って、重さがおるぞすげえ。で、まあどういう漫画かっていうのをちょっと遠回しにね、直接的に説明するともうコメントの方を見てほしいんです。あんまり僕はあんま漫画のことを罵声を浴びせたくないから。ただ2チャンネルで、あの当時ね、この週刊少年ジャンプ版のね板で、
書かれてた内容としてはポセガクを載せることによってあのジャンプの漫画へのヘイトを全部ポセガクに集めるためにあいつはその大江慎一郎はあの全ての漫画当時で連載していたデスノート、ワンピース、ナルト、ブリーチのあのアンチたちの攻撃を全部そらすためにあの犠牲になるために書いていたんだっていう、ような考察が立つぐらいの漫画やね。なんかそういうね、そういうスレッドストーリーがある作られるぐらい、大江さんこれ以上連載を続けても叩かれるだけですよって言って、違うんだ、俺がいることによって今の週刊少年ジャンプのヘイトは全部俺に向けられるんだ、大江さんまさかみたいな、大江先生まさかみたいなスレッドストーリーが立てられるぐらい、そういう皮肉なブラックジョークが言われるような漫画だったわけよ。そう、本気で一時期疑われてたからね、ジャンプはこの漫画を連載することによって全部のヘイトをこの漫画に集める作戦に出たんじゃないかってそういう漫画です、あのこの2作品は。ジオと魔法と禁じる、ジオと黄金と禁じられた魔法は叩かれてもなかったイメージがあるね、当時のネット界隈でも。なんか育成枠なんじゃないかって言われてたかな。こっちはなんかストーリーはシリアスだったからね。そう、盾の勇者盾の勇者だったのかもね、この2つは。あ、でも今ネットの漫画で大江さんの方は活躍してんねや。だって困ったじいさん、俺知らんかったけど、あ、困ったじいさんってその人なんだっていうから、多分ジャンプ向きじゃなかったのかなうん、すごい。でもやっぱこうやって今になって笑える思い出に残るってのはね、やっぱまあいいよね後世でも読めそうな名作でもその時しか読めない打ち切り漫画に創作的価値がある気がしたねあ、ウェブアニメ作ってたの嘘すげえな。でもいるよね、ジャンプで連載打ち切られた人でもなんかあのネットで流行ってる漫画とか A で結構いろんなフォロワー集めてる人を辿っていったらジャンプで打ち切りにあった人だったみたいなケースも結構あるからね。なんかいい時代にはなりましたよね。その単純になんて言うんだろう、相性の悪いフィールドだったっていう、チャンスがなかったとかチャンスを逃しちゃったっていうケースっていうのがね、拾われていくっていうのは。